はい、皆さんこんにちは。こんにちは。はい、ということで今回もですね、月商500万治療科の島林先生と一緒にインスタ集客で月商100万円を達成するための方法についてですね、お話していきたいと思うんですが、島林先生本日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい、お願いいたします。ということで今回なんですけども、この、治療科の方が、まあ、いわゆるインスタグラムを使った集客で月商100万達成していくためにの、まあ、具体的なポイントであったりとか、インスタグラムこういう風にして配信していった方がいいよとか、気をつけるべき点とかっていろいろあると思うんですけど、そういうところについてですね、ちょっとお伺いしていきたいなと思うんですが、はい、まず1個目に島林先生が大事だと思われるポイントっていうのはどういったあたりでしょうか、インスタで。そうですね、まず基本としてインスタグラムというのは、まあ私たちね、治療院の先生たちが配信ね、はい、集客のために配信するという前提で考えるならば、はい、やっぱり自分自身の院というかね、自分自身のことですよね、っていうのを知っていただく、はい、ね、うん、まだ見ぬ、まあ、未来の患者様に自分自身を知っていただく、ね、いわゆる認知というところですよね、これがまず目的だよということを最初に知るべきですよね、うん、はい、この認知を拡大して結局お客さんと自分がのお店、院がマッチングしてないだけなんで、で、お客さん待ってても来ないから自分から認知をこうやって意図的にお客さんに拡散していくための一つの媒体としてインスタを使っていくと。その通りですね。はい。うん、そこでね、まあ、一番はね、やっぱり患者様、ね、未来の自分の患者様っていうのは必ず今何かに悩んでるわけですよね。例えば、自分自身が頭痛改善の専門のね、治療院をするしているのであれば、やっぱり頭痛に悩んでるとかね、めまいで悩んでるとか、そういった方が一体どういった情報を欲しがっているのかとか、ね、そういったこう、悩んでる人が思ってる、悩み、というのをイメージする。っていうのが一番大事になってくるかなと思うんですね。悩み、何に悩んでいるのかっていう具体的な、そう、イメージですよね。あと、どうなりたいのか、どんな未来を望んでいるのかっていうのをイメージするっていうことが大事。そうですね。例えば、頭痛の患者さんとかだと、いわゆるね、頭痛外来とかね、ああいったところに行って、まあ、痛み止めであったりとか、安定剤とかね、そういったお薬を飲んでみた。でも、まあ、頭痛は一時的に治まっても気分が悪くなっちゃうとか、それによって、やっぱり外に出るのが嫌になって、社交性というかね、お友達と遊びに行くという気持ちすらもなくなってきてしまう。もう、こんな自分すらも より嫌になっちゃうみたいな感じで、どんどん悩みが増していっちゃうんですよね。はいはいはい。そこに、どう、ね、寄り添ってあげるかっていうのをね、イメージどれだけできるかですよね。寄り添うっていうのはやっぱ一つポイントですよね。お客さんに寄り添う、お客さんの立場になってお客さんの気持ちを理解しようとする姿勢、うん、ただ単にね、頭痛治しますよとか言っても誰も来てくれないですからね。そうですね。その頭痛が治ることによって具体的にどんな未来が待ってるのかだったりとか、そういった未来をやっぱり見せてあげられる人の方がやっぱりお客さんもこの人についていきたい、この人の先生に見てもらいたいっていうふうにやっぱなりますよね。そうですね、うん、はい、この姿勢がまず1個目大事であると、うん、はい、でその次、まあ、ポイント2つ目として、まあ、島林先生が大事だと思われるポイントっていうのはどういったあたりですかね。そうですね、まあ2つ目の、ね、ポイントとしては、なんでしょうね、先ほどね、認知が大事だというお話を、ね、させてもらったんですけども、はい、これを間違えてしまわないように、気をつけるべきポイントになるんですけども。なるほど、はい。特にね、やっぱり一番ね、治療科の先生で多いのが、はい、患者さんの、例えば、ビフォーアフターの写真を載せてみたりとか。まあ、多いですよね、患者さんのビフォーアフター。うん。あと、患者さんと一緒にね、何々して良くなりました、みたいなホワイトボードを一緒に持ってね、写真撮ってみたりとか。はいはいはい。もっとだとね、スタッフと休憩中の一コマでね、うん、ロールケーキ食べてます、みたいな、ね。はいはい。どうぞ。それって、まあ、先ほども言った、認知が、うん、最もね、目的だとするならば、あなたのことをまだ全く知らない、うん、未来のお客様はそもそも興味がないんですよね、そういった情報は。なので、ポイントとしてはその方が見て、あ、これ私に言ってるかもしれないと思えるような内容の配信をする、うん、なるほどですね。はい、確かにね、まあ、ビフォーアフターの写真もね、全く効果がないってわけではないんですけど、ただ、それが、
自分にも本当に関係あるんだよ。で、自分も本当にそうなれるんだよっていうふうにイメージをさせてあげられるような見せ方をしないといけないよ。そうですね。確かにね、はい、見せ方次第だと思いますね。これめっちゃ重要ですよね。はい、これ自分に関係あるっていうふうに思ってもらわないといけないってことですね。自分のことだと、もう自分事として捉えてもらう。そうですね。うん、もちろんね、ビフォーアフターの写真なんていうのはすごくね、有効な手段の一つなんですけれども、まあ、使うべきそのポイントというかタイミングというのも、タイミングは確かに大事ですよね。まあ、ちょっと平たく言っちゃうとね、早めに出しすぎてしまってるんですよ。なるほど。多くの人はビフォーアフターの写真を早めに出しすぎちゃってる。早めに出しすぎるなってことですね。そうですね。ちょっと早めに出しすぎてるかなという方がやっぱ多いですね。いわゆる、例えば、僕が、いわゆるあれですよ、信頼関係構築できする前とかに、興味持ってもらう前に、いきなりそれをパッて出しても、ああ、ふーんって終わっちゃうってことですよね。その通りです。そうなんだ、みたいな。うん。やっぱり個人対個人、ね、こういった SNS とはいえ、個人対個人で、いかにね、親密につながることができるか、っていうのが、うん、やっぱ一番のね、鍵になってくるんじゃないかな、と思うので、うんこの SNS で信頼関係を構築していく際に島原先生が大事だと思われる点っていうのはどういったあたりですかね。はい、これがね、まあ一番のね、僕のインスタグラム、まあ、はいはい、LINE アットとかね、SNS 全般的にそうなのかもしれませんが、私が一番大事にしてるのが情報はもうなんて言うんでしょうね。自分の持ち得る情報は出せるだけ全て出す。はい、情報はもう出し惜しみするなと。もう絶対出し惜しみしたらダメです。これがポイントなんですね。もうそんな時代は終わりです。ってことはですよ、例えば本当になんかね、まあ整骨院の方とかもそうですし、例えば腰痛の改善をやってる方とかだったら、その腰痛の例えば治し方とか、例えば自宅でできるそのケアの仕方とか、そういったものとか、いわゆるお薬剤情報と言われるものもどんどん発信していっていいよ。そうです、ね、発信しまくった方が、うん、しまくればしまくるほどいいです。お役立ち情報、ためになる情報をいかに発信するか、ね。そうですね。おお。私こんなにすごいんだよとか、私こんな治療してるよというよりは、ね、その患者さんのためになることをいっぱい教えてあげる。そうやってして配信してあげる方が、患者様としては喜んでくれますよね。確かにね。うちのね、卒業生の方でも治療科さんの先生がいて、で、その方とかも結構 SNS ですごい有益な情報をもう出し惜しみずにバンバン発信していらっしゃる方がいたんですね。で、その人、その先生の配信を見て、お客さんから直接、なんか1万円ずつ届いたらしいんですね、封筒に入ってる。で、感謝のお手紙と一緒に、いつも SNS で有益な情報をいただいてありがとうございます。すごい感謝してます。っていうエピソードがあるくらい、まあ、ね、1枚届くっては結構稀なケースだと思うんですけど、でもそれぐらいためになる情報を出していったら、ね、じゃあその人のお店に行ってみようかなっていう風になったりとか、で、毎日やっぱその人の投稿チェックしてくれたりとか、っていうように、いわゆる固定のファンの方が増えてくれたりとか、その方がゆくゆく見込みのお客さんになってくれて、どんどんリピートしてくれてっていう、いわゆる、まあ、好循環につながるよっていうことですよね。そうですね。やっぱり、今の、そのね、まあ、未来のね、お客様、患者様は、何を求めてるのかっていうところで考えていくと、やっぱり究極はね、もちろん楽になりたい、痛みが消えたいとかね、治してほしいっていう思いなんですけれども、やっぱり、もっともっとね、下げていくと、誰にしてもらいたいかっていうのが、今一番重要になってきてるんですよね。誰に施術してもらいたいか。そうなんですよ。もらうかが、実はもう一番大事。これが意外と本質である。もうね、個人治療科、一人治療院の先生は、もう自分自身が商品なんですよね。治療のテクニックだ、ノウハウだ、ね、なんかお役立ち情報だ、というのは、そういう意味合いでいくと、商品ではないと考えた方がいいかもしれません。商品は自分自身なんですが、私がする治療いかがですかっていう。いわゆるその治療家さんは自分が商品であると。いわゆる、まあ、これからの消費スタイルっていうのは、もう物がいいのは当たり前で、プラスアルファで、あなただから買いたいとか、あなただからこそあなたから施術を受けたい、いわゆるストーリー消費って言われたりもしますけど、そうですね。そういうことですよね。あなたから施術を受けたいんだと。はい、うん、ってことは、そのお役立ち情報と同時にやっぱ自分自身をしっかりと発信していくっていうところがすっごい大事になってくるよってことですよね。そうですね、まあ、そういう意味合いではまずね、インスタグラムではきちんとね、その方のね、お役立ち、まあ、役に立つようなとかためになるような情報っていうのをきちんと配信してあげるっていうことであったりとか、
まあ、またね、ラインアウトとかね、ああいったところでしっかりとコミュニケーションを取っていくときに、自分というものを分かってもらう。コミュニケーションで自分というものを分かってもらうと。はい。一番はね、価値観をしっかり伝えるっていうことが大事になってきますよね。これ結構キーポイントですね。情報発信の真髄、自分の価値観を伝える。そうなんですよ。当たり障りのないね、配信であったりね、文章を作ってしまう。いや、多いですね。うん。多いんですけどね。どちらかといえば、もうマイキャラクターを出していった方が、はい、やっぱり反応がすごくいいですよね。もう、これキャラの発信めちゃめちゃ重要ですからね。そうですね。素晴らしい。もう間違いないですね。はい。ということで、まあ、今回ですね、まあ、この、月商500万円治療家と語る、インスタ集客で月商100万円達成するためのインスタの使い方としては、まずポイントをまとめると、まず1個目。お客様が本当に求めているためになる情報。これを発信していくこと。そして、2つ目。LINE アットでのコミュニケーションにおいても、自分自身の価値観。まあ、これインスタでもそうなんですけど、しっかりとやっぱ伝えていく。から、その価値観に共感して、あ、この人から施術を受けたいな。で、結果的にその人ファンになったりとか、お客さんになってくれたり、来店してくれたり、さらにリピートにしてくれたりとか、っていう、好循環の流れをまあ作ることがまあできるので、まあ、ためになる情報と価値観の共有、この二つが、とても重要であるということですね。はい。ぜひね、この動画見てくださって、皆さんもですね、こういった、ポイントに気をつけてですね、これから SNS の配信ね、ぜひしていっていただきたいなというふうに、思います。また今回ね、一緒に動画を撮らせていただきましたね、ご出演いただいた島橋先生もですね、LINE アットやってます。はい。で、下の概要欄でですね、島橋先生の LINE アットも貼っておきますので、こちらにね、LINE でお友達になっていただきますと、まあ、こちら、治療家が売り上げを上げるための、SNS マーケティングスタートダッシュマニュアルっていうのをですね、今だけ無料でプレゼントね、していただけるということなんですので、ぜひね、LINE でお友達になってプレゼントね、ゲットしてみてください。はい。ただね、この動画少しでも勉強になったよという方はね、ぜひ高評価ボタン、そしてチャンネル登録もね、よろしくお願いいたします。はい、ということで島橋先生、本日はよろしくお時間いただき本当にありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。